こんにちは、はちむぎのむぎです。はい、今日は出かけをしてきたんですけど、おむぎちゃんがね、外食中にジュースをめっちゃ服にこぼしてしまったので、行ってきました。本当はね、トップスだけ買う予定がトップス、ボトムス、シューズと3点揃えてしまいました。なので今回購入品紹介します。小麦ちゃんが着ている服が本日買ってきた服になります。テートテートさんのチェックのセーラー襟のトップス。これ一目惚れなんだよね、ハチくん。そうやね、私、そう、もう開始一番これ可愛い。そう、新作なのかなって感じの場所にあったよね。そう、もうサイズもね、少なかったんですけど、90があってよかった。まあ、小麦ちゃんにはまだ90大きいんだけどね。まあ、来年まで着れるから。でね、今、この下にね、テータテートさんの、これもテータテートさんだよね。テータテートさんのね、襟のついたロンパースを着てるんですよ、この、これね。ちっちゃなフリル襟のあるインナー着るだけでね、よりガーリーになります。パパ見て、このコーデ。可愛いでしょ？いいじゃん。かわいいよね。覗かせるフリルが。はい。で、このボトムス、小麦ちゃんが今ちょっと見せてくれないボトムスは、このふたふたさんのね、レギンスになります。これね、すんごいね、裏もっこもこなの。ほら、わかるかな？もっこもこで、毛がめっちゃ生えてて超気持ちくて。冬にはいい。そう、冬のためのパンツだなって思います。あんまり着込まなくても。そう。あ、紹介しやすいですね。紹介しやすいね。そう、こんな感じでね。でね、これストレートパンツタイプなんだけど、あとモンキーパンツとかサルエルタイプも売っていたので、男の子もね、いいかもしれない。そうだね、お尻が可愛い。モンキーはお尻可愛いんだよね。そう。むちゃんに今日買ったのはまだあります。はい、こんな感じでね、靴もね、買いました、本日。かわいい。そう、かわいいね。そう、この靴もね、おニューなんです。こちら13センチのテータテートさんの靴です。かわいいね。秋冬カラーですごく他の服にも合いやすいね。はい、チーズ。みっちゃんかわいいね。はい、そんな感じですね、今日の衝動買いでした。あ、小麦ちゃん英語タイムなので英語しますか。はい、じゃあこんな感じでね、バースデーの購入品紹介でした。そんな大量買いしてないけど、まあ衝動買いしましたという動画です。はい、むちゃん、それでは最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。せーお、大丈夫け、痛かった、大丈夫。はい、それでは最後までご覧いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。せーの、バイバーイ。バイバーイ。